非常之多謝 Lionel Richie， 更加多謝嚟自澳洲嘅慰問，好多謝佢哋。今日喺現場更加有嚟自日本嘅朋友，佢哋想用一啲心裏話嚟同大家一啲支持日本嘅災民、支持日本嘅朋友講一啲説話俾大家聽。係啦，咁佢哋包括咗咧就係有日本樂壇巨星千昌夫啦，哇！我哋嘅偶像前程感受嘅原創者中村雅俊 ，AKB48。同埋移居日本嘅翁倩玉，仲有幾位日本嘅朋友田中千繪、神谷星、淺野長英同埋葉山豪嘅。ぜひ皆様、日本の皆さん、香港の皆さんにメッセージをお願いします。係咁啊，有幾位咧好想咧同我哋係分享一啲説話㗎嚇，麻煩咧 Agnes 咧就幫我哋翻譯啦。OK，どうぞ。香港の皆様、千葉爽でございます。各位朋友，我係千昌夫。本当に今夜は皆さんの温かいこういうチャリティーコンサートを開いていただきまして本当に御礼を申し上げたいと思います。今日大家為我哋做呢一個慈善音樂會，我覺得非常之感謝。この皆さんの温かい気持ちを必ず日本に帰ったら、大勢の皆さんに伝えたいと思います。大家嘅呢個溫暖嘅感情，我一定會返日本係話俾所有日本人聽嘅。多謝大家。多謝晒。各位香港的朋友們，我是翁倩玉。日本是我的養母，那今天我的養母受了這麼一的很大的苦惱，在苦惱中聽到了香港的朋友們為日本做這麼一個大的預款節目，我相信大家日本的朋友們會感到大家的愛心，然後能從這苦惱裡面走出來，重建家園。謝謝。皆さんこんばんは、中村雅俊です。各位朋友你好，我係中村雅治。日本は今最大の危機を迎えています。日本も日本人もそれに対して今戦っています。佢話而家日本呢係最大嘅危機，日本同埋日本人呢都係盡量努力去能夠克服呢個危機。でも今皆さんの力をください。佢話希望你俾日本力量。よろしくお願いします。請多多指教。嗱，其實咧日本嘅東北面咧就係咧一個咧日本人咧旅遊嘅地區嚟嘅，咁樣啊記得咧就喺70年代咧就係有一首歌咧就係《北國之春》咧係就係講咧呢個東北地區咧就係風光如畫嘅，咁啊曾經咧就係呢首歌咧係改編成國語啦以及咧粵語嘅版本，咁國語嘅版本咧就由鄧麗君所唱嘅《我和你》啦，以及咧就係粵語嘅版本咧薰妮所唱嘅《故鄉的雨》嘅。嗱，一陣間咧我哋嘅原唱者咧就會走嚟咧同我哋一齊咧唱出呢首歌嘅。不過而家咧就似乎AKB48咧佢哋有啲説話要同大家講，我哋聽埋佢哋講先。皆さんこんにちは、AKB48 です。各位朋友你好，我係 AKB48。今日は私たち日本のためにこのようなチャリティーイベントをしてくださって本当にありがとうございます。大家為日本做一個咁大嘅音樂會，非常之感激大家。そして私たち AKB48 がこのような場所に入れることが本当に嬉しく思います。ありがとうございます。我哋有機會參加，我哋覺得非常之高興。好啦，咁啊正話我所講嘅《北國之春》咧嚇，咁樣就係原唱者嚟咗現場。冇錯啦，佢就係千昌夫啦。咁啊，千昌夫咧就會聯同咧我哋容祖兒同埋關淑怡咧就會將呢一首歌嘅粵語版、國語版同埋日本版咧唱一次俾大家聽嘅。有請三位。一封家書，一
說一句平常的體寄語，令我快慰，心裏滿是暖意，猶如令我置身春暉裏。從睇到家中閃前舊煙，重回舊裏家中居，心中寫到家鄉的雨，滴滴細雨話兒時，問我有否記掛舊燕子家鄉的細雨。路邊一棵榕樹下，是我懷念你的地方。晴朗的天空，爽亮的風，還有醉人的日照香。巨人全多看夕陽，和你繞過小路緩緩。照上你的臉，情話綿綿說不完。啊，你可想起榕樹下，可曾想起綠草香？白樺青空に波風小橋咲くあの秋田に秋田の季節が都会でわからないだろうと届いたおふくろの小さな月あのふるさと帰ろうかな帰ろうかな谢谢。山吹き朝霧水車や笑う歌聞こえる北に秋田の肉の春兄貴も親父に無口な二人がたまには酒で飲んでるんだろうかあのふるさとへ帰ろうかな帰ろうかなありがとうございます。谢谢。